史を調べてみれば男目線のものばかり。しかしその裏側にはなでしこたちの歴史もあるのです。そんななでしこたちの生き様を私講談師神田蘭が事実3割思い込み6割嘘1割で面白おかしく語る恋する日本史。本日の演目はメゴ姫。今日も最後まで聞いてちょうだいね。政宗の名前で知られております戦国武将伊達政宗。そんな彼を亡くなるまで支え続けたのが正室の寝子姫です。わずか12歳という年齢で伊達家に嫁いだんですが、結婚してすぐに寝子姫の母親が伊達家の敵だった相馬氏に通じているのではないかと疑われまして、実家にいた乳母や使いの者たちが処刑されちゃうんです。こうなるとこの処刑に全く関係なかったとはいえ、夫政宗との仲もそりゃギクシャクしちゃいますよ。しかしそんな二人の関係が一変したのが、秀吉が天下統一を果たした後、秀吉から政宗にこんな手紙が届くのです。メゴ姫を我が呪力邸に差し出すように、出さないってんならそっちに攻め込んじゃうからね。まあそれまで秀吉とも対等に渡り合っておりました政宗でしたが、天下人になった秀吉に従わないわけにはいきません。しぶしぶメゴ姫を秀吉に差し出しますと、なぜお前は挨拶に来ないんだ、すぐに来い。まあこの要請を受け入れれば秀吉の配下に入ったも同然、いつか天下をと思ってね政宗はどうするべきか悩みます。すると呪力邸に住む寝子姫から一通の手紙が届くのです。あなた様の思うがままにしてください、何かあった時私には死ぬ覚悟ができているのです。この手紙に胸を熱くしました政宗は寝子姫を思い秀吉の配下に入るのです。そして呪力邸に住む寝子姫との関係も修復し仲良く暮らしたのでした。ちなみに年を取ってから仲良くなった二人には子供が4人いるんですが、最後の子供を出産したのはですね、メゴ姫が41歳の時ですって。すごいよね。なんか私も勇気が湧いてきちゃった。